まず、はい、今回の熊本地震、はい、そもそもどうして起こったのか、うん、まあ、そのメカニズムから教えていただいていいですか。うんうん、はい、今回の地震のメカニズムは、はい、まあ、阿蘇周辺あるいは熊本で起こる、あるいは、まあ、遠く別府の方まで起こる、はい、地震に共通した、うん、メカニズムなんです。うん、でそれはどういうことかというと、一口言うと右横ずれ断層というのが起こって、うんうん、まあ、そういう断層活動で生じて、私たち の断層が起こった面を、まあ、目の前にしますと、うん、その断層を挟んだ向こう側が 右側の方にずれるというような、うん、メカニズムで、うん、昔から私たちが、まあ、阿蘇周辺あるいは別府から雲仙前ね、はい、なその火山地帯で起こっている地震のメカニズムと全部共通なんです。うん、でこれはね、我が国でも非常に珍しいメカニズムです。うん、でほとんどの地震はね逆断層という形で起こるんです。うんうん、で一番大きなのは、まあ、この前遠くで起こった大きな、はい、海溝型の地震、うん、あれも逆断層なんですけども、はい、そういうのがほとんど日本で起こる地震の大多数なんですけども、うん、九州の中部地域というのは、はい、それとは逆で、うん、右を横ずれあるいは正断層といって、うん、他の逆断層とは違ったタイプの地震を起こすというような特徴的な場所だったわけです。うんうん、で今回の地震も、うん、まさにそれと同じメカニズムで生じています。うん、こういうふうに震度7の地震がこんな短い期間で2回も起こるっていうのは先生も驚きですか。うんうんうん、規模も大きい地震が立て続けに発生したということは非常に驚くべきことなんですけども、はい、短時間にね、はい、それが続けて起こったということは、うん、まあ、そんな考えられなかったわけですね。で今回は一連の地震活動で、うん、被害が及ぼすような地震というのは全部で大体19個起こってるんですよね。はい、最初が日名具断層といって、はい、そこの一番北側で起こったんです。うん、でそれが14日の出来事だったんですね。はい、16日はその日名具断層と二川断層の交点のところで起こって、うん、むしろ二川断層が活動したというのが、うん、まあ、16日のケースだった。でその活動が始まった途端に、うん、阿蘇でも大きな地震が発生しちゃったと。で同時に大分県の由布岳のふもと由布院のところでも大きな地震が、うん、短時間のうちに大きな地震が立て続けに中部九州全域に及んだということは非常に、はい、うん、ある意味では珍しい現象だったというふうに思います。そのメカニズムから言うと、うん、今回の地震大きく言うとまだその前にもいろいろ関係するその断層のずれというのはあったんでしょうか。それはね、はい、あまり注目されなかったんですけども、はい、去年の、はい、11月14日に、うん、南の方の九州の南の方の薩摩半島沖150キロのところで、はい、マグニチュード 7.1 という地震が発生したんですよね。うん、でこの地震が、まあ、熊本地震で一連に起こっている深さ大体同じぐらいの深さで、はい、でメカニズムも右横ずれ の、うん、地震なんです。はい、でそれが11月14日に発生したんですけども、うん、それが11月12月1月2月3月という形 で地震活動がだんだんと熊本の方にだんだん近づいてきて、4月の14日 の直前では天草の沖までもう地震活動が続いてきたということがあって、うん、はい、そして4月14日の前震に相当する活動が始まった途端に、うん、その活動は収まっちゃったんです。で5月6日ぐらいから熊本地震 の一連の地震がある程度、まあ、ちょっと静かになりかけた時からまた、うんうん、活発化しているというような考えると、その今回の熊本地震は、うん、薩摩半島沖地震というマグニチュード 7.1 の地震が、うんうん、契機になったんじゃないかなというふうに考えています。はい、